こんばんは。ついにシャドウズ・オブ・ダウトの正式版リリースが発表されましたね。というわけで本日は、正式版リリースでシャドウズ・オブ・ダウトの実況動画が増えることを期待して、操作のテクニックを7つ解説させていただきます。今回もオルルに手伝ってもらいましょう。はーい、オルルよ。今回も私が操作すればいいの？いいえ、ややこしい内容が多いのでこちらで操作します。オルルはツッコミをお願いします。私では気づかないこともあると思うので。オッケー。本日はゲーム内で詳しく説明されなかったり気づきにくい内容を解説しますので、この機会に始めてみた初心者さんや一度つまずいてしまった方のお役に立てばいいなと思っております。ちょっと待ってレマちゃん、これっていつもの部屋とは違う？はい、今回の説明のために新しく用意しました。ランダム生成なのでこの街のことは私にも何もわかりません。さて、大体間取りもわかりましたので、最初のテクニックへ行きますか。最初にご説明するのはドアへの体当たりです。前にレマちゃんがやってたやつね。体当たりで気絶させるんでしょ？いいえ、それはもう少し後でご説明します。まずは体当たりでドアを開ける方法です。順番ですよ。はーい。では早速やってみます。キーボードではシフトキーで走れますよね。まずはドアに向かって走ります。よく見ててください。どこ？この辺りです。見えました？一瞬なんか出たわね。もう一回やりますよ。あ、見えたかも。ではスローでもう一回。体当たり。はい、このようにドアに向かって走ると、一瞬だけ体当たりというアクションが表示されます。この時にタイミングを合わせて右クリックすることで、ドアをぶち破れます。開けろ、デトロイト死刑だ。開かないわね。これを何度か繰り返します。おう。ねえ、これって鍵壊れてない？閉められなくなってたりしない？平気だと思いますが、やってみましょうか。ドアノブを右クリックして鍵を閉めて。閉まってないじゃん。壊れちゃった。まさかこうなるとは。やっぱり普段やらない人に見せると思わぬ発見があって面白いです。つまり、今まで鍵が開けっぱなしだった部屋って、誰かが体当たりして鍵を壊してたってこと？陽民館さんがドアに体当たりするのを見たことがあるので、その可能性はあるかもしれません。さて、体当たりでドアをこじ開けるのは当然違法行為なのですが、何に使うと思いますか？逃げる時とか？それは普通にピッキングすれば良いのでは？慣れてたら体当たりの方が早そうじゃない？確かにそうかもしれません。他にもこれが役に立つ場面がありまして、説明のために移動しますね。ねえ、あの高いビル、入れないの？どれですか？ほらあれ、右前の方にあるやつ。あれは工場の煙突ですよ。なんだ？で、体当たりの使い道の話ですが、パスワードでロックされているドアを開けたいけど、肝心のパスワードがわからない時に使えるんですよ。開けられるの？パスワードいらないじゃない。あそこにある赤い光見えますか？あれがパスワードのかかった部屋ね。社長室だっけ？そうです。ランプが赤い時はロックされています。本当に開けられるの？ではやってみましょう。助走をつけて。開かないじゃない。同期版がないと一発では無理ですね。これでパスワードのメモが見つからなくても安心です。これめちゃくちゃ使えるでしょ。ところでやっぱりこれも鍵かからなくなっちゃいましたね。それではいよいよ体当たりで住民を吹き飛ばす方法を解説していきますが、実は私もよくわかってないんだけど、あれってどういう状況なの？体当たりでドアを破るじゃないですか。勢いよく開いたドアが住民を強打します。それ大丈夫なの？気絶するだけです。頑丈ね。でもドアを破るためには何回か体当たりする必要があるでしょ？その間に住民から怒られたりしないの？実は鍵のかかっていないドアなら一発で壊せるんですよ。なるほど。つまりドアを使って住民を気絶させるためには2つの条件を満たす必要があるということです。1つはドアの裏に住民がいること、もう1つはドアの鍵が開いていること。難しそうね。自然に狙うのはかなり難しいです。ですが、狙ってそのシチュエーションを作る方法があります。それではやっていきましょうか。まずドアをノックします。今住民さんが鍵を開けてますね。なるほど、ここね。まだです。あちらからドアを開けてくれるので、こちらから閉めます。閉めちゃうんだ。はい、閉めてから、こうです。なるほど。この手順でやれば、先ほどの2つの条件を簡単に満たすことができます。気絶してるの？そうですね。そのうち起きてきますよ。これって殴り倒したのと同じ？はい。ドア殺法とかソース物理とか色々言われてますが、うちではドアドンって呼んでるわね。そうですね。ドアドン、便利ではあるんですけど、そのうち住民さんが起きてきてしまうのが面倒なんですよね。なので私は就寝中にお邪魔する方が好きです。なんで今動いたの？うわ、これ大丈夫？敵対状態にはなっていないのでちゃんと気絶してるはずです。そうじゃなくって、なんか飛び回ってるわよ。メガネが飛んだみたいですね。まだ結構ネタはありますからね。次へ行きますよ。はーい。ス
次はカメラを使った操作方法をご説明します。今度はクリーンな方法です。ほんとかしら。本当ですよ。さて、カメラは役所で購入することができますが、証拠写真の提出以外にも使い道があるんです。そうなんだ。具体的に言うと、侵入禁止の場所にいる人を調べることができます。へえ。ではこちら、ホテルのロビーのキッチンで試してみましょう。入ると怒られます。不法侵入の音がしたわね。あそこにいる人を調べたいと思っても、距離が遠くて見れません。ここで写真を撮ってみましょう。パシャ。写真を撮ったらつながりタブを開きます。このように写っている人を確認できます。おう、名前はわからないのね。この人たちのことを知りませんからね。でも調べられますよ。せっかくですからやってみましょうか。ではこちらを事件モードにピン止めします。フロントへ行きまして、どうも、探偵ですがこの人をご存知ですか？こいつは俺の同僚のエリザギル。クイーンマリーゴールドリゾーツで働いてるんだ。おう、お勤め先やマンションが同じ人からは情報を得やすいです。もう一人についても聞いてみましょう。こいつは俺の同僚のケイリー・アレクサンダー。いつもあれこれやってるんだ。怪しいわね。あれこれやってるは怪しいですね。そのうち何かやらかしそうだわ。今日のところは見逃して差し上げましょう。というわけで、カメラはこんな風に使えます。でも写真撮るのって犯罪じゃなかったっけ？犯罪ではないのですが、はい、チーズ。怒られはしますよ。怒った。うわ、でも侵入したらそもそも来られるんだから、それならこっちの方が安全なのかしら。そうですね。長物持ってるわね。銃じゃなくてよかったです。次は指紋の話をしましょうか。普段、指紋採取にはこれを使うと思いますが、ちょっと違う方法をご紹介します。こうやって調べたいものを手に取って、ああ、スキャンね。そうです。これはボタンもあるので分かりやすいですね。こんな感じで選んだものに付着している指紋を全て表示できます。それってインベントリーに入るものだけよね。そうですね。そういう制約はありますが、場合によってはこちらの方が楽なこともあります。特にこういう細かいものを調べるときは、指紋を見落としがちなのでスキャンがおすすめです。なるほど。ちょっと待って。なんで違う指紋が出たの？さっきスキャンした時はタイプ B だったじゃない。いいですね。こういうこともあります。タイプ C はテーブルの指紋かも。なるほど。ただ、物や場所によっては窃盗にはなるので、そこは注意が必要です。人目がある時にはできないってことね。その通りです。あれ見えます？電光掲示板のこと？そうです。実はここに街で今起こっている事件の概要がだいたいリアルタイムで表示されるんですよ。へえ。なので、どこが現場だったか忘れてしまった時は、こういうニュースを見ると良いです。これって自販機？そうですよ。新聞買える？買えますが、そのあたりで拾って読めるのであまり買うことはないかと思います。拾っていいの？新聞は拾っても窃盗扱いにならないことが多いです。これも読めるの？これ以上は拡大できませんが、この程度で良ければ、殺人事件が起こると、それもちゃんと掲載されるので、該当の電光掲示板と同じように使えます。でも、現場がどこだかわからなくなることなんてある？ありますよ。例えば依頼でターゲットを尾行中に事件が起こっちゃって見落としたとか。なるほど。確かに依頼中だったらちょっと後回しにしちゃったりとかありそうね。続いては電話帳の使い方です。電話帳ってあれよね。はい、これです。さすがにこれはチュートリアルでも説明あるからみんな知ってると思うけど。もうちょっと踏み込んだ使い方があるんですよ。電話帳というより建物の名前の話になるのですが、ランダムで生成されるお店やオフィスなどにもある程度法則があるので、名前から場所を探せます。そういう探し方ってするの？はい。例えばターゲットが薬局に勤めてるらしいんだけどどこの薬局だかわからないというような時です。なるほどね。薬局のようなお店であれば必ず地上階に生成されるので地図を見れば良いのですが、マンションの管理人室なんかはどのフロアにも生成されます。そういう時は地図から探そうとすると大変なので電話帳を使った方が楽だと思います。ふむふむ。では見ていきましょうか。早速ありましたね。これ？はい、マネジメントと名前の付く施設はマンションの管理人室です。へえ。他にもあるの？ありますよ。システムズはオフィスです。病民間のオフィス、病院、コインランドリーなどなど、大体は見ればわかるようになっています。へえ。これはコーポレーションだからオフィスね。これは少し特殊なパターンでして、似たような名前が並んでいますよね。系列企業ってこと？ちょっと似ています。こういう時は工場です。工場内には作業場所、オフィス、食堂、というように複数の職場がありまして、それがこういう風になります。なるほどね。それで、調べたら電話をかけるの？いいえ、ここでわかるのは住所です。電話帳なのに？そういえば、あれ、住所録が正式名称なんですね。
でもやっぱりこれで探すのって面倒な気がするんだけど。大体のパターンが分かっているとですね、闇市とか武器商人みたいな違法な店を探せるんですよ。ああ、なるほど。パターンに当てはまらないやつってことね。そうです。これは怪しいですよ。ペリカンウェアハウス。ウェアハウスは質屋かホームセンターの場合もあるのですが、地図でも確認してみましょう。これは違法なお店ですね。なんでわかったの？今、地図上でペリカンウェアハウスの場所を表示しましたが、フロアを見てください。どこ？-1って書いてあるやつです。これか、地下にあるからってこと？はい、合法なお店は地下にはありません。せっかくだから行ってみましょうよ。了解です。そういえば、闇市とかって合言葉が必要なのよね。それはどうやったらわかるの？それは、割と簡単なのでこの動画では言わないことにしましょうか。どうしてもわからないときは、ローディング中の画面にヒントが出ることがあります。さて、到着しましたが、これは、バーじゃない。あれ？実は違法なお店は4種類ありまして、賭博場、氷菓子、闇市、武器商人という。賭けもできるの？今のところはおそらくないと思います。ここでは違法な依頼が受けられますよ。そうなんだ。さて、次で最後です。これは適当なマンションのお部屋が使いたいところですが。そういえば最初に壊したドアの鍵って直ったりとかしないの？どうなんでしょう。確認しておきましょうか。まずは施錠をして。おや？直った。みたいですね。誰かが直してくれたのね。管理人さんも気が利きますね。それでは気を取り直して。最後は何をするの？捜査とは直接関係ないんですけど、おそらく知らない人が多そうなことをします。ふむふむ。まずはお部屋に失礼して。うわ、この部屋過激派が住んでますよ。どういうこと？このタペストリー、反体制の過激派が好んで使うものです。シャレ神戸もあるわね。それでどうするの？窓を割りたいのですが、何かちょうど良いものがないかと探しています。何それ？隠し？なんだかここの住人、そのうち事件を起こしそうね。事件が起こったら色々と書き込まれそうですよね、これ。そうい。ダメっぽいわね。何かないですか？適度に重そうなもの。椅子じゃない？これのこと言ってます？これは重すぎて持ち上がりません。そうなんだ。テレビは？ゾンボ糸じゃないので持ち上がりません。壺とか言ってみますか？壺の方が割れちゃった。これならどうです？あれ？さっき窓も割れてたのね。それではようやく。飛び降りた。はい、このように窓からは飛び降りることができます。とっさに逃げたい時は活用できます。ところでその人なんで怒ってるの？窓を割ったところを見られたか、もしくは先ほど投げた椅子が直撃したか。そんなことある？ないとは言い切れません。飛び降りといえば、吹き抜けから下の階に飛び降りてたじゃない。あれってコツとかあるの？特にないです。あ、そう。ただ飛び降りてるだけ？引っかかりそうな場所をめがけていくだけです。そういえばさっき事件の通報があったのを無視してるじゃないですか。してるわね。気になるのでちょっと現場見に行っていいですか？いいわよ。